55番バイオリン中出澄子さん、ピアノ伊能純子さん。モーツァルト作曲メヌエット二長調ケッヘル334、三沢下町の西有機ミュージックサロン晴れで伊能さんと何度も練習をしてまいりました。時々パイプオルガンを弾いて西先生のご指導を賜り感謝でございます。優しく丁寧に弾けるように頑張ります。発表会で先生と初めての連弾、楽しみです。Thank you.
プログラム17番ピアノ連弾、戸井田さくらさん、戸井田恵理子さん。星野源作曲ドラえもん。ドラえもんは大好きな曲ですが、指使いが難しいので何度も練習して覚えました。今日は親子で楽しみながら息ぴったりの演奏ができたらと思います。See you.
19番ピアノ連弾、岩波理沙さん、小池栄子さん。シャーマン作曲、熊野プーさん。熊野プーさんの曲が好きなのでこの曲を選びました。君を乗せて。
この曲がとても好きで弾いてみたかったので選びました。パパと合わせるところが難しかったけど一生懸命練習したので聴いてください。
プログラム23番、ピアノ和田正道さん、歌和田美智子さん。北海道民謡ソーラン節。ソーラン節は NHK 連続テレビ小説マッサンの舞台となった日華ウイスキー余市蒸留所のある北海道積丹半島周辺のニシン漁の歌です。積丹半島周辺はかつてニシン漁で栄え、ニシン御殿が今でも残っています。今は魚介類はもちろんのこと、ウイスキー、ワイン、サクランボなどのフルーツがとても美味しい地域です。私が余市市で仕事をしていた時、毎年7月に実施される北海ソーラン祭りでこのソーラン節に合わせて余市町内を踊り歩きました。きっとどこかで聞いたことがあるメロディーかと思います。民謡とピアノのコラボをお楽しみください。小さい頃から民謡を歌っている妻が今回ピアノに合わせて歌います。Thank you.
花火さん、ダンス立花みやびさん、ピアノ立花美恵さん、津軽三味線福井秀大さん、シャーマン作曲小さな世界。ダンスを踊ってくれるのは今年で最後かな。家族で演奏できて良い経験です。皆さんも楽しんで聴いてください。Thank you.
鈴木太さん、三振鈴木美里さん、サンバ鈴木淳二さん、ピアノ藤井先生、島袋勝作曲海の声。ピアノと三振とサンバで演奏するのは初めてです。それぞれが違う楽器を持って家族で一つの曲を練習することはとても新鮮で良い経験になりました。大好きな沖縄の海を思ってみんなで演奏したいと思います。胸をよぎる愛しい人々の温かさ、この
星の片隅で巡り会えた奇跡は、どんな宝石よりも大切な宝物。泣きたい日もある、絶望に嘆く日も、そんな時そばにいて寄り添うあなたの影。二人で歌えば懐かしく蘇る、ふるさとの夕焼けの優しいあのぬくもり。本当に大事なものは隠れて見えない。ささやかすぎる日々の中にかけがえない喜びがある。いつかは誰でもこの星にさよならをする時が来るけど、命は継がれてゆく。生まれてきたこと、育ててもらえたこと、出会ったこと、笑ったこと、そのすべてにありがとう。この命にありがとう。Thank you.
皆様、最後までお聞きくださいましてありがとうございました。今日は本当に、初めの前半はソロのピアノソロ、後半はもう本当にアンサンブルといっても盛りだくさんなアンサンブルでしたね。私も今まで今年で20周年になるんですけれども、今までいろいろ発表会やってきましたが、こんなにいろんな方たち、本当にご家族の方、そして今回ですね、生徒さん以外にもですね、4名の方が今回参加していただいてますけれども、歌もあったりバイオリンもあったりフルートもあったりダンスもあったり、今回は津軽三味線と三線、あと歌ですね。皆さん日本人なのに一番多分馴染みのない楽器だと思うんですけれども、保護者の方とかにそういうプロですね、プロの演奏家の方たちもいたりと、本当にご協力いただきましてありがとうございました。おかげさまで本当に素敵な、発表会になったなと思います。今日演奏者の皆様本当にお疲れ様でした。今日うまくいった人おっあれみんなそんなに自分で厳しい、今日うまくいかなかったな、いつもの方がよかったなっていう人、はい、ありがとうございます。いろいろね、あるとは思いますけれども、本当に素晴らしい演奏だったなと思います。私は、ずっと 2、3歳の頃から音楽続けておりますが、とにかく音楽って楽しい、ただそれだけで続けてきました。なので皆さんにも音楽って楽しいんだなっていうのを伝えて、これからもね、いけたらと思います。そしてですね、今日は裏方さんでお手伝いいただいてます、アナウンスしてくださった東子さん、今井東子さん、村でご協力いただいてます。それで今日ビデオの方、池田さん、この開催にあたり、ご協力いただいた皆様に、心より感謝申し上げます。本当にありがとうございました。今日は本当に定刻通りで良かったなと思ってますけど、はい、これで、第14回西祐樹音楽教室ピアノ発表会を終わりに